今座ってだけど腰が痛い。痛いです。痛いですよね。上半身がすっきりしてます。すっきりしてます。はい、こんにちは。ヘロ科学生体アカデミーの岡村です。この動画では1回の施術で患者さんの症状をどれくらい変化させることができるかにチャレンジしている動画になります。今回の患者さんは20代の女性の方で、頭から腰にかけて常にそこが張ってる感じがするという方 でもう10代の頃からですね、背中がよくつる、ひどい時はなんか1週間に1回ぐらい背中が肉離れするって状態で、もう常にこう背中が張ってるっていうような方でした。で、他にも部活の時に大きな声を出して、その時に喉を痛めてしまって、そこからもう声がかなり出しづらいっていう状況で、まあ、今日は比較的いい方みたいだったんですけど、ちょっと呼吸もしづらいし声も出しづらいっていうような状況でした。結果としてはかなりうまくいって、頭蓋骨の問題が影響してたっていうところですね。ちょっと難易度が高い患者さんだったなっていう印象だったんですけど、まあ、すごくうまくいきましたので、ぜひ動画をご覧ください。で、今日は一番は体のコリと、そうですね、声が出づらいということで、上半身のものが固まってるような感じで。そうなんですか。体のコリっていうのは大体何年前ぐらいから感じてました？3年前とかそのぐらいから。背中を肉離れするのが癖になってきたっていうことなんですけど、それもそのくらい？それはもっと前で、それが多分10年前ぐらい。数ヶ月に1回だったのが1週間に1回とか多いとなってたり。なかなか背中肉離れって珍しい。で、その23歳から、まあ、背中から頭が固まりやすくなってきたっていうことですね。はい、今もなんか肉離れしたりもあるんですか？そうですね。頻度は最近は減ってはきたんですけど、ありますね。1、2ヶ月に1回とか。どういうタイミングでそれ起きやすいですか？朝起きた時。朝起きた時は。わかりました。で、いろいろ整体に通ったけど、変わらなかった。そうですね。あと、15歳の頃に声を痛めて、あ、そうですね。喉出しすぎて、痛めたのがきっかけなのかわかんないんですけど、一回回復したんですけど、また声、大きい声とか出すようになったら、出なくなっちゃって。今もやっぱ話しづらい。あ、だいぶ。声通らないというか。そうですね。まだ今日、マシな方で。あ、そうなんだ。出ない時、本当出ない。きっかけが15歳の頃に喉を痛めたことがきっかけですね。そうなんか。この前に、体の何かトラブルってあったりしました？例えば何か捻挫したとか。捻挫はもう頻繁にしてます。捻挫し、それは足首。足首です。右足、左足。両足やってるの、広い方がちょっとどっちだったか忘れたんですけど。膝も何か痛みがあるんですか？膝、今ちょっと痛いです。右膝が。右膝が。それは歩いてると。踏ん張ったりすると痛いんですけど、そこでも気になるほど痛いっていうことではないです。目とかも疲れます？疲れやすいですね。あと、もっと昔、例えば小学生とか幼稚園の頃とかに特に何か異常が出たって聞いたことはないですか？ないと思います。あと、ご自身が生まれた時、出産の時とかも、普通分娩だったとか、まあ、早産だったとか、なんか、妊娠中お母さん結構大変だったとか、なんか、普通に聞いたことあります。ちょっと早産だったとは聞きました。ああ、なるほど。心臓弁膜症が先天性であったっていうのは聞いて、それから症状特になかったので、様子見。わかりました。結構ね、生まれた時の問題が実は影響しているところもあるんですよ。その可能性も今あるので、そこら辺詳しく見ていきたいと思います。今座ってだけど腰が痛い。腰が痛い。特に右が骨盤押せないですね。こっち、こういう感じで動いて、こっち、ちょっと動きづらい、こっちも硬いんですけど、肩も左より右の方がちょっと引っ張りづらい感じですね。上向けます？少し詰まるけど向ける。右左向いてもらって、左右が向きづらそうですね。今寝違えてるのもある。あ、そうそうそう、今朝寝違えた。寝違えるのって結構あります。たまにあります。たまにありますね。寝違えてるのもぎっくり首みたいなもんなんで、これは多分頭蓋、頭の問題がありそうですね。
特に右の前頭骨って呼ばれるここがすごい硬くなってますね。やっぱね、ここが怪しいですね。ここがちょっと怪しい。はい、この体っていうの頭ちょっと怪しいですね。今深呼吸してみてください。でどれだけ呼吸吸えるかちょっと覚えておいてもらって。で今吸い込めないと思うんですね。特にこの右のこの辺が引っかかってるんですよ、うん、でここちょっとサポートしてあげてると、これでなんか深呼吸してもらって、あちょっと深くなります。一回起き上がってもらって、はい。で、座ってください。で、今からまあ施術をやっていくんですけど、施術の効果の出やすさっていうのは体の代謝力にすごく依存しちゃうので、今日は施術する前にアイテムを使って代謝力を高めて、体が反応できる状態にしてから施術していきますので、左は頭の硬さだいぶ取れたんですけど、右がやっぱはっきり残りますね。首も硬いですね、2番。あ、首さっきより硬くなりましたね。2番、3番は全然動かないでしょ、これ。痛いです。痛いですよね。体代謝力が高まったので、本来ここの弱ってるところを歪んでテンション逃がしてたやつが、歪まなくても大丈夫になってきたので、硬さが見えてきた感じですね、本来が。まあ、一旦整体器具を使って全体の歪みを取って、今いろんな問題が体にあるので、これ全部ちょっと掃除をしてこびりついてる汚れを見つけていきます。じゃあ頭上げていただいて、今深呼吸してみてください。さっきと比べて呼吸どうですか？吸いやすくなります、うん、これ今自動的に首の力が抜けるように、首に負担がなくなるような枕だったりとか、腰とか股関節とかに負担がないような高さに設定してたりとか、あとこうこれセラミックの石が入ってるんですけど、体の細胞に直接作用して循環を流してくれる。それによって今体の血液循環がグワーンって上がっていってるんですよ。そうすると回復力が高まって、自分で治せる問題は治っていくので、整体で歪みを取った状態、お全体的には動きが良くなってきました。でさっきのケース2番、これは硬いですね。3番やっぱ右側が、ここが一番怪しいですね。頭の最初の硬さもね結構取れてきてるんですよ。だからここの問題というよりかは首の問題が影響してる可能性は高い、うん。うん、首だな。頭よりも首ですね。じゃあ起き上がっていただいて、座ってください。こちら少し変わりますね、うん、首の問題なんですけど、今ちなみに上向いた感じどうですか？違いの痛みが少し良くなった感じですね。でさっき出てた足の問題があるので、取っていいですか？でこれで上見てみて、上はまあ動きやすくなりました。動きやすくなりました、うん。多分最終的に首を直していくことになりそうなんですけど、今首にちょっと影響してる、引っ張ってるところを先に取っといた方が綺麗に治るので、こ
これでもう一回上向いてみましょうか。むきやすくなりました。腰も最初座ってるだけで痛かったんですけど、今痛くないです。ああ、本当ですか、うん。やっぱ直接だな、これ。首自体がちょっと悪くなってそう。うん。なので、首を直していく、直接。この首が結構いろんなとこに影響してます。はい。今上向いてもらって、虫ケックスになりました。じゃあ、もう一回寝ます。はい。じゃあ、直接頭蓋骨を直していきたいと思います。ちなみに今、呼吸を大きく吸ってもらって、今、最初よりは結構吸えると思いますね。声の出しやすさってどうですか、今。今は大丈夫です。最初よりはちょっとよく、うん、感じですね。でそれをさらに良くしていきたいので、今は深呼吸してみてください。深く吸えます。吸えます。視界とかも変わってきたりもする、うん、するかもしれない。すっきりしてます、うん。頭にちょっと血液が行きにくくなってたので、うん、その影響で首も硬かったんですけど、うん、大元のその頭蓋骨の歪みが取れたので、首も動くようになってきましたね。さっき痛かったの痛くないですね。ああ、そうですか。うん、動けになりましたね。こっちも頭も綺麗に動いてるので問題ないと思います。で起き上がってください。で座ってください。深呼吸してみましょうか。上半身がすっきりしてます。すっきりしてます。上向いた時の首の痛みどうですか。まだちょっと引っかかりはあるかな。凝ってる感じは全然ない。凝ってる感じはないですね、うん、ちょっと上向けるとこまで向けて、あ、向けますね。はい、じゃあこれで様子見てください。ありがとうございます。声出した感じはどうですか。まだちょっと詰まってます、うん、いや、全然大丈夫。出しやすいですね。すんなりすんなり出ますね。なるほど、なるほど。呼吸も深くする感じ、たまる感じが自分が分かります。立ってもらって、はい、こう立った感じとか、その体の肩が軽いです。肩軽いですか。いつも背中の突っ張る感じがあったと思うんですけど。あ、そうですね。今はどうですか。自分で分かるくらい反り腰だなって思ってたんですけど、はい、今自分でなんかスッと立ってるような感じがします。そうですね、これで良くなってますね。はい、はい、ありがとうございます。お疲れ様でした。はい、今回のポイントは頭蓋骨ですね。頭痛だったりとか耳鳴りとかめまいとか、そういった症状っていうのは頭に血液が流れにくくなってで、その延長線上で起きていることが多いので、この頭蓋骨の歪みっていうのが影響してたりするんですけど、ただこの頭蓋骨っていうのは首から下の問題の影響を常に受けてるんですね。なので頭蓋骨自体に直接問題があるというよりかは、手とか足とか体幹部分とか、まあそういったところに問題があって、そこに引っ張られて頭蓋骨が歪んでしまって頭に血液が流れて行きにくいっていう状態の症状が実はほとんどで、なので頭蓋骨自体を直接調整する必要はほとんどないんですけど、稀にですね、胎児の頃の問題とかが影響して直接頭蓋骨自体が歪んでしまっているっていう方がいるんですね。そういう方はそこ自体をちゃんと治さないとなかなか症状が良くなっていかないんですけど、1割も多分いないですね。今回の患者さんはそのパターンでした。なのでちょっと最後、この長頸骨って呼ばれる頭蓋骨の脳の下にある頭蓋骨ですね、まあ、そこのちょっと硬さがあったので、そこを直接取っていったんですけど、うまくいって結果的に呼吸も吸いやすくなって、声も出しやすくなって、まあ、背中の張りも取れたって
形ですね。それ以外にも捻挫の影響とかで首がちょっと硬くなってたりしたので、手足の問題も少し調整したんですけど、大元はやっぱりここの頭蓋骨の問題だったなって形です。まあ、そういうふうに前にですね、何やってもちょっとうまく症状が取れないっていう方とかは、段階的に体の代謝を上げていけば取れる問題もあるんですけど、そういう頭蓋骨の問題があったりするので、なかなか治らないという方はですね、ぜひ一度お越しいただけたらと思います。この動画では施術モニターの方を常に募集してますので、埼玉と大阪で撮影してますので、来れる方はですね、ぜひ概要欄からお申し込みください。